左の奥に開くと足元にご注意ください。下のドアにご注意ください。足元にご注意ください。シェマードにご注意ください。
しまうと、開けないんですよ。開くだと足元にご注意ください。閉まるドアにご注意ください。